サーモンのサイドポニーめっちゃ好き。サイドポニーね、褒めてくれる方いっぱいいて嬉しいわ。よし、ナースさん虫眼鏡ありがとう。ディップ塗る。今日もとりあえず12時15分まで見る。あ、中途半端。いいよ。今日休みやからゆっくり見る。本当？あ、明日ね。ふうふう。こんにちは。シゲアダブルセブンさん、今日は早いね。今日もね、ゆっくりおしゃべりできたらいいなって思ってるので、今日何か食べる。いや、そのね、それがね、今さっき朝ごはん食べたんよ。そうそう、最近ね、最近7時とかに起きちゃったんだけど、今日はめちゃくちゃ久しぶりに9時半に起きまして、そう、さっき食べた。そう、今日さ、目覚ましが鳴らなくてさ、今日ね7時半に起きる予定だったんですよ。でも充電が、目覚ましを鳴らせる充電、スマホの、もう一つのスマホの充電が 0% になっておりまして、起きたらなりませんでした、見事に。っていう本気な言い訳。いや、でも本気、これは 0% やったから即充電器つないだ、朝起きて。多分なんかなんないと思う。でもゆっくり配信するかわかんない。なんないと思います。そう。ピエンだよね。ピエンだよね。最近朝早起きにハマってんのにさ。さあ、はね、やっぱりね、目覚ましかけんやったら9時間後に起きるんですよ。0% 表示されたの見らんやった。朝起きてスマホのボタンを押したら、前の携帯ボタンがあるので、前のスマホ7なので、ボタンがあるっちゃけど、ホームボタンを押したらちょうど硬くなったとこだった。おはよう。そう、なんか消えた時本当にね、なんなかった、今日は。ピン。パン食べました。これから朝の配信続けるのって。わかんない。さっき朝にハマってんね。そう、なんか夜ばっかりだと夜見れない方もちろん多いし、まあ昼にしたら夜しか見れない方は見れないんだけど、まあね、夜することが結構今まで多かったからさ、まあどっちもね
いいなって。ライムさん貼ってありがとう。なんやねんなって。本当はまとめるの忙しくて嬉しい。嬉しいよ、こっちこそ。疲れ様ゴー。ドクタケさん、虫眼鏡ありがとう。やっぱ配信っていいですね。やっぱさ、直接会える方がやっぱ嬉しいけど、でもなんか配信も配信でさ、あの遠くの方とも話せるっていう良さがあるじゃないですかね。そうね、15日以降確かに。待って、 X まだ見れてない。待って、消したとかないよね。ないよね、まだあるよね。消してないよね。消してないよね。消してたらまた投稿して。X は24時間とかないよね、ストーリーズみたいに。マッチュンさんハートありがとう。まだある、 OK。 まだあるとか消す予定ある。アキーさんハートありがとう。あ、固定してる、固定しようとしてるぐらい。固定しよう。シゲオダブローセブンさんハートありがとう。アキーさんハートありがとう。昨日のショールームでバーベキューの話してたから夜ご飯焼肉にしてしまった。お、その効果やん。嬉しい、なんか嬉しい。バーベキューの話したっけ。明日ね、青島のバーベキューみたいなね。シゲオダブローセブンさんありがとね。ペンライト、なんか本当に実感ないんですけど、なんか卒業公演ではさすがに実感したのに、なんか今こうやってショールーム配信ねできてるから、まだチーム K のメンバーなので、 AKB のメンバーなので、なんかまだ実感なくなっちゃった。あと10日、あと10日だよ、みんなよろしくね。オフ会でバーベキューの話ね、したした。オフ会の話楽しかった。うん、昼配信ゆっくり見れるの6日っていつ、6日と10日と14日。あー、休み取ってくれたのか、嬉しい。あと10日って早いがね、早いんですよ。このショールームのアカウントは残るのかな。多分ね、残んないかもしんない、うん、でも何かしら配信したいんですよね。そう、自分の希望としてはね。でも今配信もね、いろいろあるもんね。でもショールームやりたいよね。配信って何があるっけ、何があるっけ。うん、なんかいっぱいありますよね。柴さんありがとう。だるまさん、そうだよね。ポコチャやミルダムなんかもあるけど、最新サイトはカビないでしょ、カビないでしょ、というでしょ。こっちはミルダムって初めて聞いた。ミルダムってあるんですか。あとワンセブンライブとかあるよね。
ショールームが一番使い方分かってるんですよね。下火ごめんなさい、カビとか言っちゃった。下火ショールームの次はインライシカかな。あー確かにインスタライブね、インスタライブね、確かにね。インスタライブしたらインスタのフォロワーさんちゃんと増えるかな。インスタのフォロワーさん増やしたいんですよね。そう、下火ってどういう意味。TikTok ライブ、そうなの、 TikTok やってないんですよね。 TikTok 始めればよかったな、アカウント作ってもらえるうちに。自分で使わなく、使う、自分で作んなくていいじゃん。でもインスタライブは課金できない。なるほどね、そうなのか。裏の友達全員に普及する、嬉しい。インスタライブもしたいね。勢いなくして、あ、なるほど、上にはいけないってこと。そういうこと、下降線、下降線。たどること。なるほどね、何がいいんですかね。何だったら上がっていける。みんなの方がなんか配信とか詳しそうだからさ、インスタライブは映像が綺麗。可愛いのとかちょっと変なやつとかいろんなエフェクトつけてインライしてほしい。なるほどね、エフェクトね、エフェクトあるもんね、エフェクト。でもなんかエフェクトってさ、なんか難しいなって思うのがね、なんか男性とさ女性で多分好みが違うんよ。そう、なんか女の子はさ、こんな何パッてさ、女の子はさなんかキラキラがつくのとか好きやん。でもさ、なんかさ男性はさキラキラついてるの好きじゃないみたいな言うじゃないですか。そう、それね、あ、そう、つぶつぶのやつ男性好かんちゃろ。でも女の子はね好きなんですよ。そう、今後の配信もショールームでお願いしますって。白い顔のやつやめて。あー、やっぱ男性好きじゃないですね。17ライブもある。17ライブ楽しいですかね、好み分かれるね、分かる。裏も好き、そうやろ。そう、女の子ね、あれ好きなんですよ、顔につぶつぶついて、あの白くなれるやつ、可愛いやつ。さあ、のあれに王冠ついたやつとか大好き。うん、あれ漏れる。漏れるとか言って、インスタライブコメントがゆっくり流れるからいいね。あ、そうなのか。おみじゅに聞いたら詳しいんじゃない。確かにおみじゅ詳しいね。おみじゅ LINE ライブとか、あ、もう LINE ライブないんか。じゃあポコチャとかやってますかね今。なになに、キラキラのエフェクトは何の時便利と。肌荒れ。長野めいさんが言ってたの。そうやっちゃう。ワンコのやつとか、なんか悪魔みたいなやつ可愛くて好き。わかるかも、ワンコのやつ私も好き。17ライブはあんまり見ないかわかんないけど楽しいと思う。なるほどね、17ライブは。うんうんうん、あれ、ワンセブンライブか、ごめん、ワンセブンライブだったよね、変わったよね。ワンセブンライブは事務所に所属しているとアカウント取得が用意みたい。あ、なるほど、作ってくださるってことね。そういうことか。肌荒れが気になるとき、
なるほどなるほど。肌荒れって欲しいなるっちゃアイドルだからかな。なるほどね。昔はミクチャとかあったよね。ミクチャ、あ、聞いたことある。でも最近なんかワンセブンライブポコチャとかよく聞きますよね。あの CM 広告、 YouTube の広告とか、ナチュラーポコチャとか、 TikTok ライブね。 TikTok ライブやったら、あのまず TikTok を始めるとこからやんないといけない。あの TikTok のアカウント持ってない。うん、確かにひかちゃんとかミッサーさんはねショールームやってますもんね。確かに最近ミャオさんもやってましたよね。こんにちは。配信やったら何がいいんやろ。ショールームはさ、もちろんさ今やってるからやり方を分かってるっていう点で、そうみんなと楽しめるじゃないですか最初から。それ以外やったら何がおすすめ。テクトクはボリュームでかいから。テクトクってな、初めて聞いた。TikTok 見ない。なるほどね。パルルさんもショールームやってる。確かに。ああなるほどね。ファンクラブ作ったし、何が楽しくていいんですかね。なんかいろんな人に知ってもらえるやつがいいね。なるほどね。 YouTube ライブ、あーそれも YouTube 始めないとってことでしょ。でも YouTube ライブだけでもいいってことでしょ。 YouTube ってね、YouTube さ、 YouTube 生配信だけでやってる方っていないの。なんかさ、まあ編集とかやったことないわけじゃないですか。でこういう配信の方がさ、生配信の方がさ、編集して流すよりもまあ AKB メンバーは得意じゃないですか。ショールームさんに育てられてるので、そういう意味ではYouTube だったら YouTube 生配信の方がいいんですけど、一つじゃなくていろいろやってみるのもいいかもね。あ、いろいろっていう手もあるんですか。確かにいろいろやったらいろんなとこで知ってもらえるかもしれんね。ユーカリンやってたよな。でもユーカリンはさ、あのちゃんと何あれもしてるじゃないですか、投稿。1000人超えないと収益できない。なるほどね。登録者さんがね、まず1000人以上なんないとダメってことね。確かに YouTube っていっぱいやってる人いるからね。確かにね、埋もれがちだもんね。配信だけのチャンネルある。なるほど。利益の還元とかオーディションイベントがあったりとか違うんで、あ、アプリによってってこと？オーディションね。なるほどね。確かにオーディション、確かに何か自分で掴めるものがある方がさいいよね。確かに夢がある。確かに今もみじゅだって JJ モデル参加してますよね。そういうのでしょ、そういうやつってことでしょ。雑誌の何かとか、ショールームイベントみたいな感じでなんか掴めるものがあるってことでしょ。
広告収入がちゃんとあるかはマジで変わりやすい。あとは操作に慣れてるか。なるほどね。広告収入、でも広告収入はさあれやろ、編集してちゃんと投稿する人のことやろ、ね、生配信やったらないよね多分。あるんかな。あ、最初に広告あるか、開いた瞬間に。うん、確かに YouTube 配信とかやったらね。確かに確かに、ゆかりも最初配信で言ってましたもんね、赤字って。確かに収入ね。アーカイブは、アーカイブ残ればあるんじゃない。あ、なるほど。じゃあアーカイブを残せば広告があるかもしれないってことね。あとはスーパーチャットっていう投げ銭機能がある。あ、スーパーチャット、スパチャってやつ、それよく聞くよね、なんかショールームで。なるほどね。国陽さん、虫眼鏡ありがとう。そっか、じゃああれですね、もう配信の会社さんによって違うってことね、機能が。ギフト投げたりしたいと、うん、ショールームか TikTok。 あ、 TikTok にもそういう機能あると。オーディションイベントとか、うん、狙うならそういうのが多ければ参加しやすいよね。確かにそういうの欲しいかもね。チャンス、チャンスね。 YouTube の配信画像安定してる。 YouTube、 待って、 YouTube のライブは、 YouTube 生配信かはスマホでできるんですか。スパチャでひろゆきさん稼ぎまくって、そうやっちゃう。ひろゆきさん、うん、うらんちゃんハートありがとう。ハブさん、虫眼鏡ありがとう。今日も笑顔に会えて嬉しいな、大変頑張ってて元気をありがとう。こちらこそ見てくれてありがとう。あ、ニコ生配信ね、あったね、懐かしい。ニコ生さんってまだあるのかな。国陽さん、くまちゃんありがとう。そう、どこで売れるかなって分かんないから、そうね、きっかけを持っておく方がいい。そう、分かる。うん、また待ってる、ありがとう。まだって現役ですって。まだあんのか。ニコ生さんね、あったよね、なんか配信あったな、配信なんか AKB であったよね。ライムさん、ラブレターありがとう。ドマさん、お化けありがとうね。ゆうちゃん、ハットありがとう。ハットもありがとう、どもさん。なるほどね。ハブさん、虫眼鏡ありがとう、どもさん。ラブレター、ありがとう。ニコニコ系のゲーム実況者も、ここ数年でみんなすべきに来てる。ヒゲオヤジさんとニコ生配信やってる。なるほど。ドマさん、
かわいい、ありがとう。確かにおみじね、配信詳しいですよね。確かに確かに。トマさんハートありがとう。スクショちょっと待ってね。はい、いきますよ。せーの、待って、せーの、うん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 、オッケー、終わり。ドマさん虫眼鏡ありがとう。アンシャリさん、ダルマさんありがとう。ピングさんハート、ラブラブラブ、ヤッホー。何回、あと何回聞けるかなって。おみじもなんかこの間さ、同期と写真撮りよったら、なんかソロノもそれ懐かしいって言ってくれて、なんか嬉しかったよね。スクショタイムはコメント控え気味ってなんでスクショタイムに気使われてる私そんなことないのに、全然いいのに。じゃあもう30分ぐらい配信してるってこと？早いね。配信してくれてるのに仕事行くのつらい。そんなことはないで、見れ来られる時に来てくれたらそれで嬉しいから。マングースさん虫眼鏡ありがとう。サノンは可愛くなったことと綺麗になったことを以外は変わってないから。何何も変わってないいい意味で。アンシャリさん小判ありがとう。久しぶりに見た小判。今日マスカラ塗ってないか塗ろうって思ったけど、なんかあんま分かんないからいいやちゃんとね、あの今日急いで、今日ね配信9分前ぐらいに準備始めたんですよ。だから本当に下地と眉毛とリップしかしてないんですけど、マスカラ塗ろうって思ってね、持ってきた。メイクポーチ。でも何もしなかった。今日めちゃくちゃ寒かった。本当最近寒いよね。コウヘイさんまたありがとう。アンシェリさんありがとう。ねえなんでよ。かたくなに。こんにちはって。なんさん、くまちゃんありがとね。なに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 。なになに。私書。あれれれれれ。なんて読むのこれ。私書箱。
設置してくれたらスニーカー送るねって。そうバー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 、そうそうそう、シノンハートありがとう。バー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 、これはねレミタンはね、レミタンと一緒に買ったんですよ。レミタンはうるせえやつらだっけ、なんだっけ、まあとにかくレミタンとお揃いです。レミタンとお揃いって形がお揃いね、あのキャラが違います。そうなのこれ、だからもう4年ぐらい使ってるんですよ。レミタンまだ使ってるかな。そうこれね、一緒にね原宿かな、買い物行った時に買った。そうずっとこれメイクポーチ、まあ、たまに大きくなったりはしてたけど。あかりんさんの持ってるけど、あかりんさんのはあの最近は持ち歩いてない、あのレッスンじゃない、あの劇場とか行くときはずっとこれに入れてって感じで。あ、これが一軍ポーチ。そうこれはそう持ち歩けるよね、すぐ。卒業後もお手紙とかプレゼント送れたらいいんだけど、確かにそうだよね、あのお手紙ね、プレゼントとか。確かにおっさんだけど子が口座に、小銭入れはちいかわですって、かわいい。あさってはゆっくり見られるって、あさって金曜日ビアードパパ、ねちょっと待って、ランちゃんビアードパパって違うよ。ビアードパパってさシュークリームやない。シュークリームじゃん。バーバパパでしょこれ、バーバパパだっけ。ねえビアードパパシュークリームだからやめて。ずっともらってたらサーナも甘やかすので道を決めるまでお預けにしよう。シュークリーム美味しいね、美味しいよ、うん美味しい。かわいすぎる。ちょっと調べてきてよ。ちょお腹すいちゃった。ビア、自分もビアードパパかと思ったって。ババパパです。そうなの、二十歳です。二十歳のバッチつけてるんで。そうそうなの、自分の生誕グッズ。そういえば生誕グッズもらってないな、今年まだ。もらえるかな。でも自分で買った分がある、はある。とってもお腹空いてる。ステラおばさん、リクロおじさんあたりが次は出てくる。確かに。そのリクロおじさんのチーズケーキ食べたことないから食べたい。レーズン入ってるって言いますよね。そのレーズン好きなので食べたいです。びっくりするぐらい負けてた。でもわかる、同じ間違いしそうやもん自分が。大阪おいでってリクロおじさん食べたいな。美味しいんですか、どういう感じのチーズケーキ？濃厚？パサパサ？濃厚？パサパサ？ってどういうさ舌触り？ナンさんがごちそうしてくれる、本当に？ふわふわ？美味しそう。ああれスフレケーキみたいな感じ？ナンさんがごちそうしてくれる。さあも幸せ、どこに行ってもみんながごちそうしてくれるかな。ポテジュ
ボテジューって何？出来たてが一番おいしい？食べたい。ふわふわ、あ、なんだっけ、ジョーシマロールだったっけ。食べたいね。二度寝しちゃったって、シュウセイさん、やっほー。アルティチーズケーキマジで何個でも食べれちゃう。どんぐらいの大きさ？本店の2階で本店焼きたてふわふわなチーズケーキ、え、食べられる。食べたい。そうなんですよ、食べ物劇場に送れないんでね食べ物はねダメなんですよね。せっかく大阪に住んでる方多いのにな。ショックだよ。リクロ王子さんの本店は何番、あ、じゃあ何番に行けばいいんですか。食べてる感じしないの、甘すぎないし軽いから、あ、甘すぎんのいいね。城島ロールは城島あたりのパンケーキはただこみ、そう、ロールケーキ屋さんがあるってこと。だってチーズケーキ屋さんはチーズケーキだけ。ワンホールを新幹線で食べたら横の人が見せてきたけど失礼ねって。リクロおじさん確かに堂島なんかこの間もさ、なんかみんなにあの修正されて城島じゃなかったなって思って、堂島か、ごめん堂島だねと思っても、あのあれに似てるじゃないですか、常識の上堂島ね。そうね、やっぱパッと見だわ。生クリームが多い。普通の味？堂島、堂島やってる。キクロウジさん食べてみたい。レーズンいっぱい入ってますか？なんかレーズン苦手な方はレーズンの部分剥がすと食べれるみたいな言うじゃん。サーモンの場合はレーズン大好きなので、あのレーズン好きのアミと一緒に食べたいですね。リクルおじさんプレゼントしてくださいできないのにお願い。食べたことない。なるほど、レーズンめっちゃ好き、わかる、美味しいよね。今日もレーズン食べた、大好き。レーズンをいっぱい入れた場パウンドケーキしか作れんぞって。お、作ってくれんの？パウンドケーキ作れんの？すごいじゃん。シュガキさん、ハートありがとう。お昼ご飯いいね。何？パウンドケーキ作れるのいいね。パウンドケーキ難しそう。買ったから、どうなんだろう。ポニテにしたらね、え、ポニテにしたら作ってくれるのいつでもしますしょっちゅう言ってたけど、うん、甘いもの苦手だから食べてない。なるほど。お茶の水に、お茶の水に本店がある、お茶の水に本店があるレーズンウィッチ、レーズンウィッチどこにあるんですか。え、お茶ってさ、ねえ、お茶って劇場の近くじゃん。お茶、お茶今日はマミの弁当でしゅでしゅでしゅ、いいね、お弁当、学生って感じ。うんな、お弁当いいね。お弁当持ってピクニック行きたい気分え、東京ドームはさ、水道橋じゃない？あ、
ビアードパパが今日のホームランですって。今のところ確かに確かに確かに、ビアードパパね。もうビアードパパでもいいんじゃない。疲れさ、マンゴーマンゴーマンゴー。なんかマンゴーの歌前やったよね。うーマンゴー、あ違う、マンゴーナンバー2だ。なんかやったよね。なんでやったっけ。配信チャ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 、もう忘れた。お茶の水あたりの ギター屋さんから東京ドームまで散歩するぐらい近い。ギター屋さん、わかんないけど。なるほど。シゲオ007さん、コバありがとう。コバンありがとう。レーズンウィッチ、リンちゃんも大好きです。え、リンリンさん、レーズンウィッチ、レーズンウィッチどこにあんの教えて。レーズンウィッチって何、まずサンドウィッチ。エレキギター趣味でよく行きます。すごっ、エレキギター。こじやすさんありがとう。小判レーズンウィッチって何ですか。レーズンウィッチ調べれるかな。お茶の水レーズンウィッチって調べればいいってこと。そういうこと。デパートとかでも売ってる。あ、待って、ちょっと待ってくださいね。繋がんない。レーズンウィッチはビスケットの生地にレーズンクリーム挟んでる焼き菓子。ちょっと待って、それさ、レーズンバターサンドってこと。それは食べたい、それは食べたい。お茶の水レーズンウィッチ出てくるね。こんにちは。ほんとや、小川県さん、さっき誰か言ってくれてた。どこにあるんだろう。レーズンバターサンドやん。え、食べたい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 、めっちゃ美味しそう。え、美味しそう。洋酒に程よくつけたレーズンと特製クリームがクッキーにサンドされたお菓子です。小川県が誇る元祖の洋菓子レーズンウィッチをご家庭にいかがでしょうか。一箱10個、10個入り？すごい。どこにあるの？レストラン？これ。
ね、尾崎牛ビーフシチューやって、すごっ。え、住所は？これどこなの？湯島 1-9-3。 どこだろう。嫌な夢見てしまったって。わ、神田明神の近くかな。ちょっと待って、これどこ。サロンが分かる範囲かな。ここ、あ、順天堂大学、あれだよね、東京。あ、歯科大学ってさ、お茶の水のすぐ近く。え、ここ行けるんじゃない。多分歩いたらここ分かる範囲なのかな。どうなんだ。でも駅が近いから、うん、駅が近いよね。駅から近い、駅から近いから割と迷っても駅に戻れそう。神田明神の方だよね多分。そうだよね、行きたい、いつか行こう。ビスケットに生クリームとレーズンを5層ぐらいのスイーツ。へー、美味しそう。いつか行きますね。いつか行きますね。いつか。美味しそう。レーズンバターサンド大好き。六花亭のが好きです。冷蔵ウィッチは要冷蔵です。要冷蔵ね。サーモン日記で食べてるとかアップするかって、それもいいね。どうなのか教えて。確かに写真撮ってみんな送って、いつか。あ、そう、今日5日ね。違う、いつか、いつかね、5日じゃなくていつか。うん、いきますね。レーズンバターサンド美味しいお店教えて。またあったら。六花亭が今んとこ一番好き。あ、北海道生まれの方はね、反応するよね。確かに。俊生さん、ハートありがとう。でもレーズンバターサンド結構外れない気がする、割とね。なんか生地がね違ったりするよね。レーズン大好きね。レーズンってさ、あ、ブル、うん、え、レーズンだっけ、ブルーベリーだっけ、なんだっけ、目が良くなるやつ、目が良くなるやつどっちでしたっけ。レーズン、ブルーベリーかな、ブルーベリーか、目が良くなるのは。ルタオのチーズケーキ、あ、ルタオのチーズケーキ、そういうの待って、食べたことある気がする。行ったことはないですけど、ブルーベリーだよね多分。ブルーベリーか。じゃあレーズンは、レーズンはなんない。レーズンで目良くなってくれたらもうサロン、あ、でもサロンブルーベリーも大好きなので大丈夫です。うん、
そうだよね、アントシアニン言おうとした。アント、待って、アントシアニン、ちょっと待って、アントシアニンが目にいいわけがない。あ、目にいいわけがない。え、ブルーベリーダメってこと？ありゃ、じゃあどっちもよくならないの？じゃあ緑見た方がいい？うん、お疲れ様ん。ごー、緑の方がいいのかな。じゃあ、はあ、うん、湯島に行くなら喫茶店のミジンコのプリンおすすめ。ミジンコさんのプリン、へえ。あ、確かにブルーベリー食べてくださいって。確かにね、眼科の先生言わないもんね。会社にルッタを飲み、ルタを持って行ったら OL さんたちが取り合いして、何、プチ喧嘩、人気だね。やっぱね、美味しいものはね、いいですよね。はぁ、今日は開封配信するの、する、します、します。うん、イエイ。美味しいものはすぐなくなる、わかる。台湾からの徳です、徳さん、ハートありがとね。やっぱ神田、神田カレーさん多いんですか、神田。神田ね、神田、神田、神田。好きなものは取っておく？先に食べる。取っておくよ。好きなおかずね。好きなおかずさ、一番最後。一番あのいらないものを先に食べます。そう、一番いらないものを一番先に食べる。一番いらないものん？言ったらいい？一番あの食べたくないもの、なんて言ったらいいんだろう。一番興味のないもの先に食べます。うん、ですね。好みではないもの、あ、そういうことを先に食べます、ね、食べますよ。エビフライ好きなの？ビフラ美味しいよね。確かに。
きなものね、最後がいいよね。うん、なんかマジでシュークリーム食べたくなっちゃう。シュークリーム買いにビアードパパ向かおうとして、近くにあんのいいね。行っておいで。割と同じ。好きなものはかじる。かじる、あ、かじって後に残すってことね。なるほどね、それもいいかも。じゃあ今からね、あ、ちょうど1時間ぐらいやん。開封配信したいと思います。何紹介しようかな、紹介しようかな。レーズンウィッチ、確か東京駅の八重洲地下街でも言ってたような、八重洲地下街にあるんですか。地下街わかんない。昨日社食のお母さんが帰り際、エビフライ定食まだからあるから食べてきなって言われた。いいね。じゃあ始めたいと思います。今回はサンタクロースみたいになった気分、こちらです。イエーイ、開封します。よし、じゃじゃじゃん、じゃじゃじゃん、サンタクロースになった気分。イエイ。待って。いや。どっちから紹介しようかな。どちらから紹介しようかな。ぬいぐるみかなって。お洋服。じゃあまずはこちらかな。サンタさん、うわ、かわいいぞ。いや、かわいいぞ、かわいいぞ、かわいい。じゃあいきますよ。にニヤニヤジーナシスのお洋服、かわいい。じゃじゃーん、かわいすぎる。かわいい、かわいい、かわいい、かわいい。ファンも絶対似合う。どう、着てる想像できる？かわいい、超かわいいよ。イエーイ。眺め、長めで、お袖がねこんな感じ。ここが濃いめ、超かわいい。ラメ的、ラメではない、でもなんか水色とかなんかいろいろ混ざってる。かわいいね、これは男性着だわってなわけないでしょ。うん、めっちゃ着る。頻度高く着ます。頻度高めで紫も似合う。そう、オーバーサイズかわいいね、わかる。こういうのオーバーサイズかわいいんですよ。かわいくない？これにショーパンにロングブーツ、でもスカートでもかわいいね。キラキラして見えた？キラキラはしてない、でもしてるように見えるね。かわいい、着たいな。うん、サノンって紫ってイメージかもって。紫ってイメージ、
そうなの？確かに紫結構似合うんですよね。結構紫似合うよね、そうなの。そう。そう、サーモンね、好きな色で紫好きですって言ったことないけど、紫洋服めっちゃ似合うんですよ。だから紫の洋服めっちゃ好き。なんか映えれる、自分が映える色。え、超可愛い。めっちゃ可愛くない？もうルンルン。着てないのに下見てるだけでルンルンだわ。これ、この髪色にめっちゃ合うね。これ今の髪色に最強に合う。紫イメージ本当？嬉しい。やったー。紫可愛いでしょ。天才です。嬉しいよ、ありがとう。いっぱい着るね。もう超着るからね、いっぱい着ます。オーバーサイズはゴロゴロしても楽なんだよね。ゴロゴロしても楽。あ、そういうこと？確かにね。ゴロゴロどういうこと？そういうことって言ったけど、どういうことだ。かわいすぎる。続いて、オーバーサイズ感がすごそう、かわいいんですよ、とっても。続いて、かわいいぞ、こりゃかわいいぞ、こりゃかわいいぞ。次はオレンジ食べた。ブンブー、何色でしょうか。まあちょっと見えたけどね。ヤス1913さん、くまちゃんありがとう。続いてはこちらです。超かわいいんだよ。見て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 、じゃーん、めっちゃかわいい。ひ、かわいい。見て、セーター、セーター。ここを一回閉めようか。じゃん、可愛くない？セーター、カーディガン、なんていうんだ、カーディガン、カーディガン、セーター生地のカーディガン。いい、髪色に合うね。可愛い。全体はどんな感じ？全体はこんな感じで、お袖がこんな感じ。かわいい。これを着てみたいと思います。これはそう、カーディガンだからね。カーディガン、ボタン、ボタンで留めれるやつなので、そう、これからニットがね大活躍する時期なので、いきます。いや、確かにクリスマスに着たらとってもぴったり、わかる。めっちゃ可愛いよね。色合いが最強だよね。わかる、可愛いですね。着たいと思います。半分着ただけで可愛い。ここいしょ。可愛すぎるよ。これは可愛いよ。いい、最高。ふわふわしてるわ。可愛いわ。可愛いね。超可愛い。
ぱい着る。こっち閉めた方が可愛いのか、閉めない方が可愛いか、閉めた方が可愛い。こっち。可愛い。可愛すぎる。よいしょっと。こんな感じ。こんな感じ。イエイ。こんな感じ。かわいいね。これで分かる。いいデザイン多いの分かる分かる。ポニーテールしてもかわいいかもしれない。かわいい。セーターにとカーディガンの違いが分からん。確か難しいよね、そこの辺。かわいいかも。感じ。超かわいいよ。イエーイ。とってもかわいい。本当嬉しい。ルンルン。かわいいね。やばいねこれ。かわいいね。やばいね。かわいいね。最高だね。いっぱい着ようと。これで似合う。嬉しい。これで似合っちゃうんですよ。これで似合っちゃうんですよね。実は。かわいいね。一旦抜いて。おっと。マネージャーさんがいいから嬉しい。嬉しいよ。ニャンポにてゼレルさんの向かい、ほんとてぇ。そう、デビューもね、ポニテなんですよ、私実は。そうなんです、ポニテだから。最初のね、髪型メイクさんと、なんかメイクさんでもトップの方、メイクさんの中でも一番お偉いさんと言ったらいいのかな、一緒に選ぶんですけど、なんかこうアップにしてみたりして、ポニテだねってなって、そうポニテになりました。4年前。これで心置きなく仕事やって、頑張ってね。ありがとう。そのセーターにポニテかわかる。可愛かったね。でも髪下ろしてるのも可愛いんですよ。髪色立ってるから。めちゃくちゃね、可愛いんですよ。さあの今年の冬超楽しみなんだけど。やばいね。来
たい洋服がいっぱいあるね。やばいね。着たお洋服いっぱいあるね。よしよ。あったらさ、おいし、そういえば熱中症対策しろ。最近さ、いやちょっと暑いっちゃけど、あのさ、なんだっけ、エアコン？エアコンがあるところでやったらなんか大丈夫なことに気づいた。そう。だから今日は大丈夫。直した。紫のやつはね出してるけど、そう、そうなの。ご飯食べ終わった。お、今日語源の後も学校残ってレポートやったら、あとにビアナパパ買いに行くって。もうその頃には忘れてるよきっと。うん。ふう。可愛いものに包まれて、囲まれて、ふふ。ああ幸せです。とても幸せです。紫のニットあれは本当に似合ってる。ずっと見たくなるよね。本当？嬉しい。ハフハフハフ。頭の中シュークリームしかないって。あらまあ。まあね。ミランちゃんもビアードパパって言っちゃったから。次は何だろう。まだ紹介しますね。これね。かわいいよね。あ、どうしようかな。あ、これ紹介しよう。ちょっと待ってね。はい。続いてはこれはどこだ。こちら、じゃじゃん。これインナーでめっちゃ使えそう。見てこれインナーでさ使えそうじゃない。そういうのしましま買おうかなって思ってたからちょうどよかった。かわいいね、かわいいね、かわいい。これインナーで使え、超可愛い。こんな感じ。可愛いね。しましま。しましまってなんて言うんやっけ。しましまでいいのか。可愛い。これ首がなんていう。首がね、開かないタイプというか。わかるかな。あの首がちょっとあの何丸でもなく、あの襟なんていう、そう首がねここがあるから、ボーダーだ
そうボーダー、生地はあっ、ん？模様はボーダー、首があるから、そうインナーでこうやって顔着た時にここが出るから可愛いんですよ。これ着ますね。ありがとう。インナーに着よう。絶対ここ首しましま出てて、袖もさ、お袖もさ、ここが出てたら可愛くない。しかもお袖も可愛いの。ちゃんとフリフリしてて可愛い。ありがとう。ちょっと、あ、そうそうそう、ハイネック、そうハイネックっぽくなった、ハイネックっぽくなってるんですよ。そうそう、あの襟も、あのね、実は下もねヒラヒラしてて、ここの部分もヒラヒラしてて、お袖も首も全部ヒラヒラになってるからとっても可愛い、可愛い感じ。そうそう、ヒラヒラしてる生地。そうそう、ありがとうございます。気をいっぱい。そう、私が欲しかった、うん、しましまちゃんが届いて嬉しいです。そう、ずっとねしましまね、なんかインナーに欲しいなって思ってて、そうお洋服ね嬉しい、いっぱい。まだね、実はお洋服あるんですよ。そう、でも今日はこの辺にしようかなって感じですね。お洋服、お洋服以外でなんか紹介できるやつあるかな。お洋服ね、あとねまだもうちょっとあるんですよ。そう、お洋服は今日はこの辺でまた紹介するので、ちょっとね、埋もれすぎててね、埋もれすぎててね。ミニスカめっちゃ短くなければね、膝ちょい上とか、まあ、膝に近いぐらいなら着る。あとなんかこのさ、紫の下とかにもそうちょっと出るぐらいのね、スカートとか可愛かったりするよね。ロングももちろん。そう、あんまりね、そのめっちゃミニスカは履かないですね。ショーパンもめっちゃ短いやつは履かないし、そう。うん。あのなんだっけ、エイトの日、エイトの日、うん、エイトの日、パシーヒコ横浜、パシ横の。エイトの着てきたあのパンツ、あのジャケットの下に入ってたパンツとかは履くよ。この下にも履こうと思ってる、紫の。あー、何しようかしよう。あ、これ紹介しよう、これちょっと今から開けるからワクワクなんだよな、これ。ちょっと待ってね。続いてはかわいい、こちら、これ開けてみる、めっちゃワクワクかなかな。確かに確かに確かに、男性はねミニスカート買うのは恥ずかしい。かわいい、あ、嬉しい、かわいい、メッセージまでありがとう。開けます、かわいい。ここのブランドさんめっちゃ好き、かわいい。これなんて呼ぶんだっけね、 OLU.かわいい、おしゃん、
すごくない？待って、こういうさ開けるタイプ初めてかも。楽しみ。おおお、すごいすごい。ちょっと待って、どうやって取るんだ。わわわわ、こういう風になってるのね。かわいい。おおお、すごい。オシャンティー、オシャンティー、これはネックレスだね。お星様だ。わかるかな、お星様。ちょっとわかんない。お星様なんですよ。かわいい。オルドとか。ちょっと待って、これそういうのつけれる自信がない。今ちょっと待ってね、そういうのつけれないかも。ちょっと今つけれないからさちょっと待ってね、これつけれなかったら今度つけた時に見せるね。これ入る確率低い。入って。あ、入った。奇跡的に。え、すごくない？奇跡的に。かわいい。ちょっと待って、このブラスむずいね。かわいくない？かわいいよこれは。でもね、びっくりだよ。ちょっと待って、ちょうどいい感じ。うん、わかる。え、めっちゃいい。首元にこれ見える？めっちゃかわいい。ありがとう。つける、たくさんつけるね。ありがとう。見えたかな、みんな。どうやって外すかな。前で外そうか。かわいい。同じタイミングで同じの買ったの、かわいいな。取れるかな。どっちだ。どっちだ。取れそうな気がするんだけど、取れた。やったよ。取れました、無事に。かわいい。ありがとう。こんな男プレゼントできないよって、お前本気やろって思われるって。かわいいな、そうやって思うのもね。かわいい。ありがとう。ありがとうね。星さん。待って。よし、大丈夫。かわいい。ありがとう。しかもね、これね、ちゃんとね、
なんかこうやって入ってた。こうやってこの綿みたいな、綿じゃない、なんていうんだっけ、これこれにちゃんと挟まってたので、サラもちゃんと挟めて、かわいいな、かわいいな、いっぱいつける、よしよし、かわいい、よし、こんな感じでいいかな、スポンジこんな感じでいいかな、こうやってこれ真ん中を入れないのかな、こんな感じ、かわいいね、でこれが引き出しになるんです、すごくないこれ、でここ引っ張るとか紐、なんかこれアクセサリー連できるね、アクセサリー連にさせてもらうね、ありがとう、オルドット、オルドットっていうの、かわいい、嬉しい、たくさん使います、かわいい、袋に直しますね、かわいいよ、もう本当にかわいいが渋滞してるね、何にでも合うじゃん、今のアクセサリーシルバーだしさ、めっちゃいいね、卒業記念品ありがとうありがとう、卒業記念品ゴールドと悩んだ、悩むよねそれは、確かにどっちも可愛いもんな、ゴールド、確かにゴールドね、シルバーとさゴールドとピンクゴールドって全部可愛いよね、袋可愛い、確かに可愛い、長さを合わせなきゃ、よし、ゴールドラス1がお揃いにできんくて、うん、シルバーラス2だったからシルバーにした、え、奇跡のお揃いってやつ奇跡のお揃いじゃん、2個ちょうどあったなら、ちょっとリボンの結び上手にするね、うまいかも、こうして、うーん、こうかな、どうですか、うまい、奇跡のお揃いだね、イヤリングはつけない、つけますね、つける、痛くないイヤリングつける、なんかさ、あのネジタイプが苦手なので、なんかこうやってなんかさ丸い白いやつがついてるやつ、あのあれで、あれのやつをよく選ぶ、ありがとうね、綺麗に結べた、多分割と綺麗、ありがとう、いっぱいつけさせていただきます、うん、ピアス開けてないんだ、そうピアスね、怖くて開けてないです、ピアス開けてないから、あのイヤリングをねつけますね、そう、
前の大学の講義終わった。お疲れ様。お疲れ様です。ピアスだと種類豊富、わかる。ピアスの方がね、種類はいっぱいあるよね、イヤリングよりも。なんかピアスコーナーの方が広くない？ね。そうよね。イヤリング探すの難しいよね。前江戸マッチョさんっていうやつでね、めっちゃ買ってた。うん、そう、福岡にあってさ、そう、なんか頼んだりもしよったし、あの旅行で行った時に買ったりもしちゃったけど、そう、なんかお店なくなっちゃった、あのそこには、うん、多分ネットとかはあるんやろうけど、ちゃんと入れた袋覚えてた、よかったよかった。うん、こんにちは。みんなセンスあって悔しいから課金しようって、なんでよそんなことね、えみんなないよね。みんなでも本当にセンスある、うん、使えるものばかりです。いっぱい使ってる、もうすでにいっぱい使ってる、今までいただいたもの。お洋服とかめっちゃ着てるし、うん、確かに昨日ニュースで見た、私もそれ、原監督のやつね、みんなうるうるしてた。どうもどうも、ザップさん、うん、史上初の巨人、史上初のキャッチャー出身、確かにキャッチャーですね、すごいね監督、うん、女の子はお洋服命だもんねって。そう、本当にそうなの、お洋服命、いっぱいあればあるほど得しかない、わかるね、いっぱいあればいっぱいあるほど、そうだね、レパートリー多ければ多いほどさ、おしゃれ楽しいもんね。わさっぴさん、虫眼鏡ありがとう。ポーチ使ってますか？ピンクのポーチ使ってるよありがとう、うん、うん、あ、健康診断の結果もらってた、それはしょうがない。これからもいっぱい送りたいけど、うん、どこか送るとこ作ってほしいって、可愛すぎる、うん、そうだね。うん、幸せ。もう本当にね、ファンの方にもらったものでめっちゃ生きてますよ、私。うん、そう、ポーチとかも、そう、バッグももらったことあるし、そう、そう、この間も帽子もいただいたし、もう洋服もめっちゃ着てるしね、そう、ラーメンいいね。健康診断はってラーメンってこと？あ、そういうことじゃなくて、なんかさ、お星様がさ、キラキラに変わってるじゃないですか。もうずっと違和感しかない。お寿司買って帰ってきた。いいの？そう、ファンの方にもらったものでね、たくさん生活できてますよ。一蘭ナウいいな、春生さん。ファッションショーできちゃうかも。確かに。数体分ね。わさっぴさん、虫眼鏡ありがとう。お酒飲みすぎてるから毎回引っかかる。確かにそうすさん引っかかりそう
そういう意味でね、お酒でね。ノブローさん、ハートありがとう。プレゼントいいなって、いいでしょ。幸せだよね。あう。サロンショールーム終わったら、サロンショールーム終わったら旭川ラーメン食べて健康ランド行く予定。おお。YouTube でルックブックとかいいんじゃない？ああ、ルックブックってあれ？ファッション？やつ、あかりんさんとかゆうかりんとかってやつ。しゅうせいさん、ありがとう。虫眼鏡、いや抗議してて配信見んの、抗議しなきゃ。単位大丈夫？あ、そういうやつね、あの着替えるやつね。楽しそう。あ、出席してるから大丈夫。よかった。出席もせんでどっかで見るんかと思ったわ。でもあと、で、ウランちゃん次何時からなの？もうさ、あとあれだよ、30分ぐらいに終わるよ。うん、お膝が痒い。グーフィー元気ですか？元気です。あ、始まってんのね、ミックルスっていう時が。なんだ、じゃあじゃあじゃあいいか、ちゃんと受けてるってことね。わかった。眠くなってきちゃった。ちょっとずつ。紹介してるときスマホが見せたって。ダメだよ。ありがとう。でもさあちゃん配信時間単位取りやすいかも。よかった、よかったです。それはよかった。こんにちは。やばい、眠くなってきちゃったんだけど。みんな眠いですか？眠くなってきたよね。わかる。なんだろう。ワサップさん、虫眼鏡ありがとう。レポートの方が単位取りにくいと思いきや、試験の方が取りにくい。おー。
レポートの方が取りやすいの。女の子が髪の毛とかす仕草ってグッとくる。そうなんや、初めて聞いた。かき上げるとかじゃなくて溶かすときに。そうなんだ。今の時間って眠くなる、わかるわ。この時間はちょうど5時間目ぐらいの時間かな。え、待って、虫眼鏡、待って、これ風船、風船だったらめっちゃ申し訳ない。ここ風船かな、風船かもしんない。うん、風船かも。ちゃんと見てるんで遠慮せず寝てくださいって。嫌です。2時間しか寝ちょらんけど、コーヒー飲んで、え、目キラキラさせてんの、すごい。あ、風鈴、風鈴だったの。国陽さんありがとう。だーるまさんありがとう。え、風鈴それ、え、虫眼鏡かと思った。違うのかな、虫捕りの季節ということで。今の季節はトンボを捕まえに行ってたな、うん、トンボって捕まんないよね、あんまり。これどっちなんだろう。いや、風鈴にしてはさ、ちょっとここ太くない？そうでもない？シャーロック・ホームズの虫眼鏡やって、ほんと？トンボ捕まえるとかいうし、トンボ捕まんないよね、あんまり。素晴らしい。みんなもう休憩終わっちゃった？あ、虫眼鏡になっちゃう。よかった。あ、正確にはルーペ。ルーペね。ルーペって。ルーペか。なんか恥ずかしくなってとんでもなくくしゃみ出てくるって。風鈴にも風船にも見えんやったな。そうなのが虫眼鏡といえば虫眼鏡、わかった、虫眼鏡でいくね。ルーペなんや。え、それん、待って、ハロウィン、え、ハロウィンのギフトじゃなくてってこと？季節のギフト。全然いいのよ。お疲れ様、マンゴー、マンゴー。もう一回あくびになるとさ、あくび止まんなくない？こんにちは、お疲れ様、マンゴー。え、今月ハロウィンって。そう、ハロウィンだよ。ハロウィンなのよ。うん、そう、ハロウィン。31日ですよね。寝るかサロンショールーム見るかとなったら、サロンショールーム見るしかない。嬉しい。そう、めっちゃ早いよね、わかる。私もまだあのハロウィン感ない。え、そう、クリスマス来ちゃうよ。そうだ、去年のクリスマスは、去年のクリスマスシーズンはね、赤い年賀倉庫行った。
横浜の。うん、そう、友達と行ったね。謎解きミステリーギフト、かわいいね、名前が。移動してくる、いってらっしゃい。お話があったか。あ、じゃあ、あ、違うね。あ、じゃあ違うね。赤いレンガ倉庫行ったのはじゃあクリスマスシーズンやけど、違う日か。クリスマスの日はお話があったね、確かに。24も25もあった。どっちかでね、お話か終わりね、お店にあったんですよ確か。その日はじゃあ違うね。あ、あれに行こうと思ったら行けんやったわ、クリスマスマーケット。どこかのクリスマスマーケットにね行こうと思ったら行けんくて、今日は本日分は終了しましたみたいな。マグカップがもらえるところで、結局何したっけ。でもお寿司食べましたね。そうそうそう。でもミジュと過ごしたわ。イブかな。多分。そうそうそう。何日だった？24、25だった？確かにお話があった。お話し会オンラインかな、24日のオンラインかな。うん、サンタ帽かぶったよね、コスプレした。うん、したした、クリスマスのコスプレしたね、したね。前髪長かったね、確かに。前髪長くなかったっけね。前髪長かったよね、確か。一昨年とは違うね、やつやった。24も25もあったのか。そっか。うん、サンタコスした。2年連続した。2年連続オンラインかな。うん、こんにちは。そうですね、オンラインしましたね。うん、サンタコスだった。なんか一昨年が鎖骨がこう出てるデザインのやつで、オフショルじゃないや。でなんかここがヒヤヒヤしてて、ここがあってここがヒヤヒヤしてて肩出てるみたいなやつで、去年がね忘れちゃった。一昨年のデザインの方がさ好みで、でも去年一昨年のデザインのサンタコス選択肢なくて切れませんでした。理想なんですけど。そう、なんかケーキ買ったらフォーク2個つけられたって話を配信でしてた気がする、記憶があるって。ケーキ買ったらフォーク2個つけられた。あ、ケーキ食べた食べた食べた、確かにケーキ食べたね、一緒にね、みんなと配信で夜。コスプレの時ツーショット欲しかったなって。どんまい。うん、まあ、うまい。I'm from Jakarta。 カナルカのムササラの口コルミサラの Twitter & Instagram フォローミーテルマカシー。お疲れ様ごー。まだやってたって、ヤッホーやってるよ。でももうすぐ終わるよ、本当に本気で終わる。うん、もう終わるよ。30分に終わる。ランキング30分から読む。うん、その挨拶も出番になってきたの。確かに照れまかしい。最初覚えるの難かったんだよこれ。うん、いろいろとあっ
っという間すぎて流れ怖すぎて、確かに時間の流れ早いよね。そう、もう終わる。前から思ってたけど、インドネシア語どこで覚えたの？ういちゃんっていうファンの子がショールーム配信を通じて教えてくれたの。そう、それをあのコメントに書いてくれたから、そう、それをメモってメモして暗記したそうね、多分イントネーション違うと思うね。伝わってるといいなって思いながら喋ってます。テレマクシーがね、ありがとうっていう意味のやって、そう、カナルカンのマサヤ、なんか私の名前はみたいな感じなんかな。サラノンで、まあクッチョコロミ、サラノンは英語なんですけど覚えらんなかったっていうか、そこ書いてなくて、そう、それは自分で調べて、そう、そんな感じ。インドネシア語話してるときいつもすごく口、何になっちゃうの？手任し。ポカーンってなっちゃう、ほんと美味しい。他に覚えたい外国語ある？他に覚えたい外国語ですか？いや、英語が喋れるようになったらいいよね。他は覚えらんないな。ボンジュール。なんだろう、何？ヤミー。デリシャス。わかんない。イタリアなんだっけ？こんにちはみたいなやつ。なんだっけ。フランス語でしょって、ボンジュールでしょ。あれ、ドイツ語もなんかあるよね。ボーノボーノかボーノね、ボーノが美味しいって意味。ボンジョルノ、どこだっけね。スラマストレ、え、待ってめっちゃなんかイタリア語喋れた気分今あるよね、なんかスラマストレ、なんかいっぱいありそう、そういう感じのボーノ、美味しいって意味チャオ、バイバイ、ボンジョルノ、ボナセーラ。へえ、かっこいいけど、なんかそのそれ以上覚えらんないかもしれない。え、楽しいね。え、さっきのお気に入りさらの、これどういう意味？ワサップさん、スラマストレ超喋れてるような気分になれるこれスラマストレ、え、インドネシアからこんにちは、嘘、スラマストレ、ちょっとイタリア語かと思った。あ、ブラボーね、ブラボーはわかるよ。スラマシアンボーノボーノって言っとけばいいんでしょ。グーテンターク、グーテンターク、グーテンターク
グーテンタークどういう意味？ヤッバースルーブル？ヤッバースプル？え？ヤッバースルーブル？ルーブル？スナワッパギー。ちょっとさ、みんな合ってんの？うん。すごいね、楽しいね。デリシャス。美味しい。ドイツでこんにちは。難しそう。難しそう。インドネシア語でおはよう。みんな知ってんねん。あ、この文字。アラビア語？なんだ。違う。なんか見たことある。ナーラグって可愛いね。あ、韓国語は、カムサムニダ、ジョヌンサラのイメニダ、サランヘヨって感じでしょ。グーテンは、グッド。グーテン。タークは午後。ターク。グーテンターク。メルハバ。メルハバ。でもそれしか喋れない、それも。あんまし全然喋れない。あんまってより全く喋らない。挨拶しかできない。うん。インドネシアと韓国語挨拶しかできない。はい、楽しかった。いいね、言語覚えるの楽しいね。でも今教えてもらったの全然覚えてない。すれますそれ。うまかばい、うまかばい。まさのそういう方が覚えれるわ。グーテンモルゲン、グーテンモルゲン、なんか聞いたことある。もうないのかな、あるのか分かんない。似てんのかな。よし、ということでね、ランキングを読んでいきたいと思います。はい、いきますよ。13位は、おりんちゃんの資産、りんちゃんの資産かな。ありがとうございます。12位はドクタケさん、ありがとうございます。11位はしゅんせいさん、ありがとうございます。10位はマングースさん、ありがとうございます。9位はトカチンさん、ありがとうございます。8位はソースイさん、ありがとうございます。7位はマッツンさん、ありがとうございます。6位はハブさん、ありがとうございます。5位はワイサップさん、ありがとうございます。4位はナートマクサラちゃん、愛しいお仕事中、ありがとうございます。3位は国陽さん、ありがとうございます。2位はドマさん、ありがとうございます。そして1位は修行007さんでした、ありがとうございます。はい、ということでね、皆さん今日も2時間ぐらいですかね、配信ゆっくりしちゃったけど、皆さん見てくださってありがとうございました。また配信するとき見に来てくださったら嬉しいです。赤いヘアバンドに、カズの T シャツ着て見に行った、嬉しい。サミーさん、ありがとう。ということで、また皆さん配信するとき見に来てくださったら嬉しいです。2時間経ったかな、教えて。2時間経ってる。お、じゃあみんな、その日記みんな書いてね。ずっと続けてね、今後も。
ということで皆さん今日も見てくださってありがとうございました。せーの、そらのじゃんけんじゃんけんブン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 。皆さん残り10日間よろしくお願いします。ブンブンブン、みんなありがとう。それではバイバイ。今日も一日楽しんでいきましょう。ハブナイスデイ。バイバイ。